『20世紀』記録へようこそえ今日は日本のリバプール博多が生んだレペゼンメンタイロックザ・モッズをピックアップしたいと思いますえモ o d はね活動期間が長いっていうかそうだねロッカーズ ARB ルースターズとかさ同時代のバンドが失速してからもずっとね一線で活躍してるし常にねその時代その時代に刺さるキラーチューンっていうのを確実に放ってくる。 そんんなな感じなんで、うん、単にご長寿というよりも健康寿命の長いバンドというイメージがありますね実際日本のバンドでは、うん、レコードの所有枚数っていう意味では実は実番多かったりします。CD も含めてねまあそれでもコンプリートしてるわけではないっていう、えー、今日はねそんなモッズの最高傑作お気に入りあとおすすめ3枚のアルバムについて話していこうと思いますそれでは早速現役16歳とかつて16歳だった全ての大人に 20世紀のロック、聴こうぜまず最初にね、ザ・モッツの最高傑作を紹介しておきます。こちらのファイト・オア・フライト、1981年6月リリースのデビューアルバムとなります。えー、デビュー作がね、最高傑作っていうと、なんかこう出落ちみたいなね感じがするかもしれないけど、全然そんなことはなくて、そうだね、例えばアルバムを重ねるたびに変化したり進化したりっていうね、 そういうバンドももちろんあるわけだけどモッツの場合は逆に最初からスタイルが確立されててさそれをねこう長い年月をかけて磨き上げていくっていうタイプのバンドだと思うので、うん、だからいわゆるモッツらしさっていうのは全部ねこのファーストアルバムに詰まってるそんな気がします。うん、男気ががあっっててて切なくて古き良き不良良不の香りがするっていうかさあとなんだろう届きそうでつかめないイチゴみたいなサクセスを夢見る感じとかね。 うん、とにかく1曲目の「不良少年の歌」それでも一気に引き込まれるパンキッシュでさロカビリー調で後のブランキー・ジェット・シティとかミッシェルガン・エレファント、うん、そういうバンドに通じるというかね疾走感のあるアグレッシブな演奏でさなのにどことなく歌謡曲的なウエットなフィーリングもあったりして、うん、そのあたりがねモッツがモッツであるゆえんというかモッツならではのアイデンティティを感じたりしますあとこのアルバムにはモッツの看板曲っていうか えー、日本のロックの名作の一つといえる「トゥ・パンクス」っていう曲が収録されてる、まあ、タイトルにね「パンクス」って付いてるけどいわゆるパンク的な楽曲ではなくオルガンをフィーチャーしたレゲエ調の曲だったりしてさそうだね「ロンドン・コーリング」の頃の「クラッシュ」とか、うん、俺は「ポリス」も感じたりするけどいわゆるね「物語を紡ぐ」系の歌詞で、うん、これがしみるんですよそうだね「モッツ」の長い歴史の中でもやっぱりねバンドの代表曲といえる、うん、とても完成度の高い楽曲だと思います うん、そんなトゥーパンクスがねこのファーストアルバムに入ってるっていうこと自体が快挙というかすごいことなんじゃないかなって思います。で次は俺の個人的なお気に入りなんだけど、えー、1985年7月俺が高一の時にリリースされたブルーですまあね高校生になったからといっていきなり大人になれたわけではないんだけどでもなんだろうモッズのというか森山達也が描く世界そういうものがね少しだけリアルに感じられるようになった。 そんな風に感じたことを覚えてますもちろんね今思うと全然ガキだったわけで何背伸びしてんだよっていうかねいわゆる共感っていうのとは全然違うわけなんだけどでも何だろうラブソングの心情が理解できるっていうかさうんそうだねこの「ブルー」ってアルバムはラブソング集だだと思うんだよねシングルカットもされた「夜のハイウェイ」とかまあねタイトルだけ見ると暴走族かよっていう感じもするけど陣内隆則のさというか「ロッカーズの」の 「涙のモーターウェイ」って曲があるわけなんだけどそれと同種のというかなアップテンポのラブソングだと思うしまあハイティーンブギとかねホットロードとかいかにもあの頃ってな時代のやんちゃな少年少女の恋だったりするんだろうけどあと「ベイビーブルー」っていう曲がやばいくらい好きでまあね当時高校生だと俺にとっては相当背伸びな歌詞なんだけど「トライアングルブルー」っていうさトンネルズが出てた深夜ドラマみたいなテレビ番組の主題歌になってた。 まあその番組を俺はね、河合和美目当てで見てたんだけど、そうだね、ジェッカーズのティーネージ・ドリーマーに近いっていうか、好きな子を地元に残して上京するみたいなさ、そういうシチュエーションにね、キュンってなるんだよね。俺には全くリアリティがないんだけど。でもだから余計に好きなのかもしれない。そんな気がします。あと、ラストのバックステージっていう曲だね。これもね、やばい。もうドストレートなバラードなんだけど、こういうベタなバラードを作りたいなって思って、うん、わかりやすいメロディーでさ、シンプルなアレンジでね。 グッとくる歌詞とか狙ってさでもそういうことすると大概はすごくダサくなるっていうかやぼったくなると思うんだよねなんだけど「バックステージ」っていう曲はとても心地よくハートトにフィットする、うん、強烈な名曲オーラとかを放つわけではなくもっとね自然体でそこにあってでもだからこそしみるみたいなねえ最後はこれからモッズを聴くぜって人に最初の1枚としておすすめしたいアルバム「えハンズアップ」 こちらをリコメンドディスクとさせていただきますえハンズアップは1983年11月リリース、えー、俺は中2でした、まあ、誤解を恐れずに言うとモッツの中で一番ポップというか、うん、キャッチーで分かりやすいモッツの長い歴史の中でもちょうど真ん中というかねセンターにあたる作品だと思うんですよ、うん、収録された楽曲はバラエティに飛んでたりもするんだけどそのどれもがね間違いなくモッツ印に仕上がってるし うん、初めて聞く人に「モッツってこれだぜ」って伝えるにはぴったりの一枚だと思います、うん、もちろんこのアルバム全曲好きなんだけどでもやっぱおすすめって意味では2つのシングル曲、うん、当時セールス的にもヒットした2つのシングル曲をおすすめしたいと思いますえ1つ目はね「激しい雨が」っていう曲なんだけどこれね「が」がポイントだと思うんですよ「激しい雨」ではなく「激しい雨が」みたいなさ、うん、説明するのは難しいんだけど 激しい雨そのものを歌ってるというよりも激しい雨によって巻き起こることみたいなさ激しい雨のその後を歌う感じ、えー、発売当時はカセットテープの CM にね本人たちが自ら出演しててそういう映像も YouTube にあったりするのかなまあかっこいいっていうかねインパクトあったんだよねその新しいスタイルの不良グループみたいに見えた中学生の俺にはねっていうか当時はさカメラのフィルムとかカセットテープっていうのは うん、もうほんとシャンプーとか歯磨き粉みたいな大量消費系の消耗品っていうかさいわゆる一般的な生活雑貨だったわけだから、うん、かなりメジャーな製品の CM ソングに起用されたと思ってますでもう一つのシングル曲がアルバムのラストに収録されてる「バラッドをお前に」っていう曲なんですけどこれもねテレビのタイアップがついていて「え中卒東大一直線もう高校はいらない」っていうさ えそんなドラマの主題歌だったんだけどまあタイトル通り大剣受けてさ大学に行くドラマなんだけど主人公がね坂上忍なんだよ、ね、まあそのくらい昔の話っていうことにはなるんだけどうん楽曲的にはね全然そのドラマの主題歌らしくないっていうかうんりしますよくそのつぶやくようなテンションでスタートしてサビで盛り上がるっていうのはねよくあるけれどもこの曲の場合は最後の最後までつぶやいてるんです。 でねそんな森山達也の歌い方に、うん、切なさとは裏腹なぬくもりを感じたりさそれってすごくロックっぽいと思うし、うん、これもねシミる系なんだなそうだねさっきの「激しい雨が」と「180度」というかな「対局をなすバラどうお前に」もうこの2つのね対照的なシングルからもいかにこのアルバムがバラエティに富んでるかっていうことはご理解いただけると思うんですもちろんね今言った2つのシングル曲以外にもアルバム冒頭からね めっちゃハードボイルドな世界観が展開されてたりもするんでうん聞くたびに今もワクワクさせてくれるそんな作品ですぜひねチェックしてみてくださいモッズのね膨大な作品の中から今日はあえて俺がね10代の頃に触れたアルバムに絞って、えー、紹介させてもらいましたうん冒頭でも言ったけどモッズはマジで健康寿命の長い全然その過去の遺産でやってるそんなバンドではないんでねサブスク除くとさ すごい数のアルバムがずらりと並んでたりもするんでうん興味を持ってたら片っ端から聴いてほしいって思うしそうやってねみんなにとってのマスターピースだったりフェイバリットを見つけてくれたらなあと最後にこれはおまけってわけではないんだけどボーカルの森山達也がね一度だけソロアルバムを出したことがあってこの「JUSTO A PRETENDER」っていうアルバムなんだけどもうさ森山達也が歌ってる以外にはモッつとの共通点はないっていうくらい振り切ってるのよ。 なんだろうちょうどミック・ジャガーのソロアルバムみたいなさそんな雰囲気でハイクオリティなサウンドをバックにのびのび歌ってるっていうかさそうだね「ラブ隠し色」そんなタイトルの大人のラブソングも収録されてたりして、うん、モッツとはまた一つ違った森山達也のアダルティーな魅力を感じることができると思います余力があったらねというかこれもサブスクで聴けるのでぜひチェックしてみてほしいと思いますそれではベタなロックに乾杯